第5条178。神の国には神も人もないのだぞ。中も高もないのだぞ。神は人であるぞ。山であるぞ。川であるぞ。目である。野である。草である。木である。動物であるぞ。なすこと皆中となり、こうと流れるのだぞ。死もなく、息もないのぞ。神心あるのみぞ。やがては降らん、雨あられ。役員気ぃつけてくれよ。神の用意はできているのだぞ。何事からでもはよ始めてくれよ。神の心にかなうものは、どしどしと拉致開くぞ。10月21日、日付の神。ベベン。